小田建物の強みについては、お客様にとって、本当にトータルで、満足度の高い家を提供する会社というところであります。やる気を持って、人柄を良くしていくということが大事だというふうに思っています。営業職になります。土地を探すお手伝いをさせていただいたり、実際、どういう、建物というか家を好まれているかっていうのをお聞きして、そういうのをご提案させていただくようなお仕事になります。ちなみにそっちにワインセラーもあります。あ、すごいですね。こういうのもできるよっていう一例ですね。なので実際、例えばお二人でご趣味があれば、そういうお部屋にしていただいてもいいですし、会社の顔としてお客さんと一番最初にお会いさせていただくので、お客様のことをいかに、気持ちを汲んであげれるかっていうのは、一番かなと思います。今は子供2人いるんですけど、家族での時間って言われるものは、いかにそのお客さんと話す時にでも、やっぱり自分はこういうふうに今家を建てて生活してるんだよっていうお伝えには、一番具体的でお伝えしやすいので、やっぱりそういう時間はすごく大切になってきます。子供との行事の時は、やっぱりその時だけはお休みいただける環境を会社自身整えていただいているので、それはすごく過ごしやすいかなと思っています。今から、建てていただくお客さんに、10年後、20年後に、あ、本当にそのあの時森田さんに、話してよかったわって言われるような仕事を今後していきたいなとは思います。現場監督をしています。設計士志望で入ったんですけれども、まずはちょっと現場で勉強ということで、先輩とか上司とか、あとは職人さんたちからいろんなことを教えてもらいながら学んでいます。インターンシップに参加して1日だけだったんですけれども、私が入ったら温かく迎え入れてもらえそうだなって思って、ちょっとお宅ホームいいなと思いました。仕事については楽なわけではないんですけれども、でも仕事しやすい環境だなと思います。一つ一つ現場を終えていくごとに自分の身になっているのかなと思って、お客様の夢を形にするっていう仕事なので、そういった家づくりの場面に立ち会えるっていうのが、責任は重大なんですけれども、感動を伴う仕事かなと思います。現場の近くとかを、例えば車で通った時とかに、あれは自分が担当した現場だとか思うと、ちょっと誇らしくというかまだまだ自分に足りないところはいっぱいあるので、お客様に感動していただけるような仕事ができる人間になりたいと思います。設計プランナーを、させていただいております。お客様の方から直接、家づくりに対するご要望を聞かせていただいて、打ち合わせを経て、プランの方を決定していきます。やっぱりお客さんの要望に対して、こちらが諦めてはダメだなと、妥協しないプランというのを、常に心がけてやっております。入社してまず、現場監督を経て、今の設計プランナーに、至っております。でそれが設計士になった時に、新しい挑戦を考えた時に、実際の本当に施工方法が分かるっていうのはすごく武器になってまして、こうすれば、現場はもっと、楽に仕事ができるんじゃないか、もっと美しくこう建物を見せれるんじゃないかっていう発想には、すごく役立っております。仕事を楽しんで、できる環境っていうのが一番大事じゃないかなと。いろいろなことに各担当の者が挑戦しておりますので、そういう部分では情熱を感じる部分はあります。壁にぶち当たったりっていう部分もあるんですけど、そういうのをチームでしっかり乗り越えていくっていう部分ができている会社じゃないかなというふうに感じております。ハウジングコーディネーターという名前の職業なんですけれども、主に住宅の、内装壁だったりとか、天井床の壁紙だったりとか、そういうことを決めています。どういった雰囲気のお家にしたいということを聞き取りするんですけれども、イメージを全てお聞きして、そこからお客様のご要望に合ったものを、提案できるように考えています。インテリア一つで言ってもやっぱりトレンドというものもあったりだとかするので、毎日が勉強なので、そういった部分は大変だなと。日々その定期的にカタログも変わっていくので、毎回毎回違う新しい発見があるので、そこは楽しいですね。新入社員には一人先輩がついてくださるんですけれど、その時のレベルに合って
ちょっと難しいこと、ちょっと難しいことでどんどん成長できる環境だなと感じています。遠い目標で言いますと、やっぱり自分のお家を建てたいという目標があるので、そこに向けて頑張っていきたいと思います。お客様に喜んでいただいて、社員が、本当に気持ちよく働ける環境づくりをするということが、会社の使命だというふうに思っています。人にはそれぞれ大きな可能性があるというふうに思ってまして、挑戦する気持ちを持って働くものについては、どんどんこうチャンスを与えて、仕事を通して成長してもらう、そんな人材を求めていきたいというふうに思っています。